い、どうも、なおです。今ね、栃木県宇都宮市の宇都宮駅の近くの川、こちらです。香川に来ました。ここね、以前何度か、まあ、釣りはしたことないんですけどね、見かけたことはあって、なんか魚いそうだなっていう雰囲気はあったんですよね。で、見た通りあっちが宇都宮駅になっていて、で、西口かな、宇都宮駅の西口なんですよね。もうほんと駅からすごい近くて、人がね、まあまあいる場所なんですけど、今日はここでこの川で釣りをするということで、何が釣れるのか、まあ、持ってきたタックルがね、このスピニングタックルで、まあ、スプーンとかミノーとか、まあ、あとちょっとしたライトリグのワームの釣りっていうのも、まあ、できそうな感じがするんで、ちょっとやっていきたいと思います。それでは行きましょう。今日暑いからそこそこ、もしね、スモールマウスバスとかがいたら動いてるんじゃないかなと思うんですよね。で、まあ、釣りやすいなというふうには感じてるんで、ちょっと下流の方が浅くなってるっていうか、堰っぽいところがあるんで、そこに行こうかなと。ちょっとあっち、下流 100m 先ぐらいかな、そこら辺に向かって釣りしていきたいと思います。こういうとこって宇都宮って都市かな、まあ、地方都市だと思うんだけど、結構こういう都市系の河川ってワクワクするんですよね。意外と魚がいるっていうのを知ってるんで、以前あの動画始める前に、沖縄行ったことがあるんですけど、その沖縄のね、まあ、浅戸川っていう川でサメが釣れるんですよ。でサメ釣ったことあるんですけど、あれもなかなかねワクワクするんですよね。こう人がねたくさん行き交う場所で、ああいう大きなね魚が釣れるっていうのは面白いですね。じゃあ、なんかあっちがね下流だと思ったら上流だった。要するにあっち北側、こっち南側で、なんか意外と水質綺麗、クリアな感じしますね。多分最近ちょっと雨降ってるんで、濁りあるのかも、入ってるのかもしれないんだけど、それでも川底がね見えるっていう、わりかしクリアな。今見た感じだと鯉と、あとなんかちっちゃい魚、川魚っていうのがいるかな。ここら辺のその影になっているところにはいる感じしますけど、はい、ちょっとですね、なんかこんな感じ、浅いけど水の水質はいいですね。本当に綺麗で、もうこんな感じの綺麗なフィールドですね。うん、ただ魚魚影はちょっといまいち分かんないんで、結構今この光が左色強くて、サングラスつけてもねちょっと分かんなそうなんですけど、まあひとまずこういう川分からない、本当に全く何が釣れるか分からない時はスプーンが一番いいのかなと、こういろいろ反応を探るのにはね、と思うので、トラウト用のスプーンでちょっとしていきたいと思います。やっていきます。熱中症になるんで飲みながらやんないと死ぬ。このスプーンでちょっとやってみます。カラー的にもシルバーと青、ピンクっていってね、バリエーション、カラーバリエーション的には非常に釣れそうな要素が詰まってる感じだと思うけど、どうなんだろう。結構派手めなね、カラーで狙います。ちょっとやってみます。なんかわかんないけど今当たった。
ね、やってみたんですけどダメですね。あ、あ、やっぱ鯉はいるんだな。鯉はほら、わかんないかな、まあ、鯉はいるんですけど、まあ、ちょっと鯉釣るタックルではないので、やっぱりルアーでね、狙える魚を釣りたいんですけどね、なかなか難しいですね。どうやらね、小さい魚を追ってくるんだけど、なんでしょうね、オイカワとかカワムツとか、あとウグイとか、こんな感じの魚かもしれません。これ 3.5g で、結構サイズ大きいんですよ。フックもまあまあ大きいんで、ちっちゃいこのぐらいの魚だとね、口にかからないんですよね。はい、ウグイが釣れました。これ、じゃあ今動画撮れてなかったんだけど、スプーンですね。目の前に、この橋脚下にシェードになっていて、めっちゃウグイが溜まっています。ちょっと逃がしてあげます。いや今ね、目の前にウグイが、ウグイっていうか小魚の群れがいて、キャストしてみたんですよ。そしたら果敢にアタックしてきて、10センチちょっとぐらいのウグイだったんですけど、おー、追ってきた、追ってきた、おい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 、これは面白い。ほら来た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 、よっしゃ、ほら来た、おお、マジで、ほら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 マジか、超面白いやんこれ。 3.5g でフックがまあまあ小さいから、小さくはないんだけど、15センチぐらいあるんで、意外と食ってこれるという。おお、ありがとう、ナイスフィッシュ。この釣りは面白い。こんなさ、駅からすぐのところでさ、洋型のウグイが群遊してるとは思いもしなかったな。来た、よっしゃ来た、来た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 、よっしゃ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 、おお、うお面白い、また来た、最高だな、これ塩焼きにしたら食べれそうだな。宇都宮で自給自足も不可能ではないという、何言ってんだって感じだけど、面白いね、釣れますね、ウグイ、ウグイだけど面白い、結構引くし、ありがとう。ちょっとスプーン変えて、かつフックの大きさもね、ワンランク下げてみました。これ使って今からまた川に向かってね、キャストしてみたいと思います。ほら来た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 。見えた。食う瞬間見えた。やった。釣れた。釣れました。当たった。おお、来た来た来た。あー、バラした。おー、来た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 、ほーら、お超面白い、やばいな、ほら来た、
めっちゃちっちゃいけど、今回は。でもこのちっちゃいサイズがね、たくさん釣れるんですよね。面白いね。いいですね。はい、今ね、上流の方から下流の方に向かって歩いてるんですけど、ウグイがね、釣れてくれて良かったですね。何匹か釣ったんですけど、まあ、今見ての通り、ここら辺、その駅前の橋は、橋下は結構水深深くて、まあ、なんかこれだとちょっと誘いにくそうな感じなんで、もうちょっと下流の方行ってみようかなと思うんだけど、まあ面白いですね。上流の方のそのちょっと浅くなってる橋下あたりで反応が良くて、まあ濃いウグイはいるのは分かったんですけどね。まあどうでしょうかね。もう少しちょっとやってみたいなと思います。地方都市ってやっぱかそってるよな今。なんか昔の方がもっと人口が多かった気がするけど、少子高齢化の波なのかな。お、あそこに堰があるぞ。お、来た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 。ああ、来たよ今。来た来た、いるいるいる。魚はいる。うわー惜しい。うわー当たった。あー、うわー惜しい。いるにはいるわ。おお、来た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 よ。来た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 、ついに来た。次はバラさん。おお、しよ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 し。あ、釣れた。ウグイ、これは綺麗だ。おお、しかも結構いいサイズだ。やりました。ちょっともう帰る間際なんですけどね、最後に釣れました。嬉しいです。はい、そういうわけでしてね、今回は宇都宮駅のねすぐ近くの田川の方で釣りをしました。今ね、ちょっと宇都宮駅のすぐそばにいるんですけど、意外にもね川の魚ウグイがね、釣れたということで、いい釣果だったんじゃないかなと思います。